にちは、ペーパーデコレーションの山本恵美子です。今日は折り紙で鯉のぼりを作ります。頭と尻尾にする色の折り紙を2枚、体にする色の折り紙を2枚準備します。体の折り紙2枚を貼り合わせてつなげます。1枚の裏の一辺の端に接着剤を塗って、もう1枚と重ねて貼り合わせます。頭になる折り紙も同じように貼り合わせます。裏に返して頭の折り紙の端に接着剤を塗って、頭の長さにしたいところで紙を折って裏側に貼り合わせます。尻尾にする折り紙を半分に折ります。端から斜めに切り落として尻尾の先の形にいたします。先の角に向かって斜めに切って尻尾の形にいたします。体の折り紙に尻尾を貼り付けていきます。体の折り紙を裏返して紙の端に接着剤をつけたら、尻尾も裏返して貼り合わせます。尻尾もつながりました。鱗にする折り紙を4分の1のサイズに切ります。このような最初から4分の1のサイズになっている折り紙もございますので、こちらを使ってもいいかと思います。表が外側になるように三角に折ります。きれいに折れてなくても大丈夫です。折ったままさらに半分に折って三角形にします。上に折ったところを持ち上げて袋のように広げて、折り目と下の尖ったところを合わせるように折ります。きれいに折れてなくても大丈夫です。裏に返して反対側も同じようにします。少し折り返してから広げて折ると折りやすいです。折り鶴の袋折りの状態と同じです。折ったまま鱗の形に切ろうと思います。紙がひらひらしている方を切り落とすように、下の角と上の角をカーブでつなぐように切り落とします。鱗1枚の形になりました。同じように必要な鱗の数だけ作っていきます。見本は23枚作りました。体に鱗を貼っていきます。先ほど作った鱗を
折り曲げたまま裏側に接着剤を塗ります。尻尾の真ん中の折り線を目安にして、鱗が体の真ん中に来るように、まずは1枚貼ります。両側にも同じように貼っていきます。並べるように貼ります。今度はこの間に2枚貼っていきます。先ほどと同じように裏面に接着剤をつけましたら、この2つの間に置くようにして1つ貼ります。こちらにも貼っていきます。2枚貼りましたら、また3枚間に貼っていきます。次は2枚、またその次は3枚と、これを繰り返して貼っていきます。これで鱗が貼れました。目にする折り紙を2枚準備します。鱗を作るときと同じように、まずは折って切っていきます。このまま広げると円のようになりますが、ちょっと大きいので、先ほどの大きさより少し内側を切って小さくしようと思います。一回り小さい丸になりました。もっと小さい方が良ければ、さらに切って小さくしていきます。角が出てしまうようであれば、丸くなるように角を切っていきます。中の瞳も同じようにして作っていきます。瞳はさらに小さく切ります。当ててみて、ちょうどいい大きさになるように調整してみてください。もしくはこのような丸いものを型にして丸を描いて切ってもいいかと思います。鯉のぼりに目を貼っていきます。裏側に接着剤をまんべんなく塗ってシワを伸ばすように貼ります。同じく瞳になる
折り紙にも接着剤を塗って貼っていきます。これで鯉のぼりの完成です。鱗を貼らずに好きな折り紙を貼っただけの鯉のぼりも可愛いかと思います。鯉のぼりの頭がこのように筒状になっているので、リボンや紐などを通して吊るすことができます。紐をこのまま連続して入れることがもし難しいようであれば、箸のような棒状のものを紐の先に仮止めをしておいて、棒を通すようにしていくと、いくつも楽に通していくことができます。連ねて通した時に鯉のぼりが重なってきちゃうようであれば、テープで軽く紐を留めてあげてください。一つずつ吊るしてあげるのもとても可愛いかと思います。いろんな色の折り紙でカラフルに楽しんでみてください。